やっと倒したか。剣が、ドラゴンスレイヤーが消えていく。王子、これは一体。わからぬ。だがもしかしたらあの剣は、過去の勇者の意志が実体化したもありえない話ではありません。おそらくは、邪竜を倒してほしいという強い思いによって実体化し、ドラゴンを倒した今、その存在意義を失い、消えて悲しいことですね。ところで少し前、古代文字で書かれた石板を見つけたのだが。これは、バルディアに伝わる古代文字です。魔術師ボーゼル、闇の力を解き放ち、世界が闇に覆われる。そしてラングリッサーにより、ベルゼリアに闇を封じる。そう書かれている。復活したばかりの今なら、ボーゼルはまだ、ベルゼリアから動けない。ベルゼリア。あの禁断の地と呼ばれる場所に邪悪がいるのか？では王子！蘇ったボーゼルを倒し、再び闇を封じる。これは我がバルディアの使命である。これより全軍をもって、ベルゼリアへ進行する。ちょっとやりすぎてしまったかしら。古代の石板から禁断の地ベルゼリアに闇の王子ボーゼルがいることを知ったレディンたち。ラングリッサーを持つレディンら光の軍勢の末裔たちは歴史に記された通り闇を封印するべくベルゼリアへと向かった。今度はこちらから撃って出るか。